鳥小屋ズーリーヘムをご覧の皆さん、こんにちは。断りのボーカルユリアです。ギターのジェイフです。毎月毎月第2日曜この時間は断りの Are you ready to rock?、ロックなゲストや、さまざまなチャレンジに挑戦する、この番組第4回目5くらいはいです、はい、早速なってますけれども、最後までお楽しみください。それでは今日も Ready to rock! はい、ということで、はい、5回目かな。5回ですよね。5回ですね。はい、はい、多分2月13日。はい、明日バレンタインですね。おお、もらえるかな。もらえる側なのかい君は。私、そうですね。そうですね、はい、バレンタインにユリアさんは、はい、あの本命チョコレートを渡して振られたじゃないわ、あの勝手に告白したことってあるんですか。私ないですね。ないです。はい、あのやっぱりもらう側逆チョコ目当てっていうか。逆チョコってあんの。え、逆チョコってないですか。男の子が女の子に、はい、逆チョコ。あ、そうです。それ待ちなので。あ、そうなんだえ、あります。逆チョコ。あ、逆チョコというかバレンタインに逆に渡すってこと、うん、ない。あ、ないんだ。それいいね。なんかさ、はい、大体女性が男性に渡してそのお返しにホワイトデーっていうなんかそう構図があるけど。ああ、そうですね。そうなんだ。自分から渡すことはないの。ないですね。ないです。ないです。もらう側ですね。でホワイトデーももらう側。もらってばっかりだね。お返ししないそうなんだ。はい、じゃあ明日はもらう日だね。そうですね。え、誰から。俺ちなみに明日夜8時ぐらいから空いてるよ。へえ。そうですか。そうですね。ということで、はい、もらうときはさ、ホワイトデーとかって何もらえたらじゃ嬉しいの。あー、まあ、え、一般的にはチョコかもしれないですけど、うん、私お酒飲むのでカキピーとか。カキピー。はい、カキピーね。お菓子、あの瓶詰めのカキピーとか、はい、とかおつまみ系がいいですかね。はい、はい、どうですか。じゃあ、 あのユリアに、なんだっけ、逆チョコ、逆チョコじゃない逆チョコとホワイトデーを渡そうと考えている皆さんはみんなでカキピーをプレゼントしましょう。ください。はい、ということで、はい、1月30日にライブを、前の放送でもちょっと言いましたけれども、やりました。初ライブでした。はい、はい、なんか覚えてます。あんまり、いや、断片的には覚えてます。1曲目「抽象ネグレクト」っていう曲をやったんですけど、はい、なんか1曲目のドア玉とかってどんな感じだった。もうとにかくイントロってすごい静かじゃないですか。最初緊張するよね。絶対に声裏返らないようにしなきゃって思いながら最初歌いました。あ、ほんと、はい、うまくいったあ、うん、うまくいきました。うまくいきました、ね、よかった、ね、他なんか断片的に覚えてるところとかって。そうだな、自分が作詞作曲させていただいた「アゲイン」を歌った時に、うん、まあ、あの会いたかった元メンバーの方が2人いらっしゃって、その「アゲイン」を歌いながらちょっと2人のことを見てたら、ちょっと前のバンドのことをいろいろ思い出して泣いたのは覚えてます、うん、何回かちょいちょいうるっと。そうですね、来てましたね。何回か「アゲイン」が特にやっぱり。あ、そうですね、思い出もあって。はい、するとなんかあります、思い出っていうか。思い出1月30日の。そうですね、なんかやっぱライブでしかそのリハーサルだと目が合わないような、うん、まあ、メンバーだったり、はい、まあ、ゆうやもそうだけど、なんかあの瞬間ってやっぱり面白いなって、ライブならではだなって。演奏してて目合いましたっけ。目合ったかな。あ、確かに。でもジュンさんが一番多かった気がする。本当、はい、何やってた俺舌出してた。ブーって。言ってた。多分アゲインではやってないと思う。なんかちょっとノリのいい曲までね。そうやってた。やってたと思うんですけども。でまた2月には次のライブ。はい。あります。もう来週だよ、来週。早いですね、本当に。はい、2月の20日。20日。日曜日です。来週の日曜日。あ、こちらですね。はい。新宿のキャッツホールと。猫ちゃんというところで、はい、ライブを行います。これ生のライブと、オンラインの配信ライブがハイブリッドで楽しめるというところで、だ僕は早速あの田舎というか自分の地元の方にも声をかけて、遠くからでも海外からでも見えるからね。
え、すごいですね。ね、ぜひ見てもらいたいな。ぜひぜひ。思います、ね。はい。どんなライブなんだろうって知らない方もたくさんいらっしゃると思いますので、今日はその1月30日のライブの模様を少しちょっと簡単にダイジェストなんだけど、はい、はい、お願いします。準備しましたので、はい、見ていただきたいなっていうふうに思います。それでは、いいですか？いいの？はい、いきまーすVTR どうぞ。Are you ready to rock? 本日はラジオ DJ 澤田修さんにお越しいただいております。アズーリ FM をご覧の皆様、そしてコッシー、元気でしょうか？澤田修です。そしてコッシーのコッシーはこの後出てくるんですかね、トークの中で出てくるんじゃないですかね。出てくると思いますよ、はい、大事な我々をつなぐキーパーソンですから、キーパーソンです、はい、今日はコッシーのために放送してるんです、私は。はい、はい、ということで、ラジオ DJ、はい、澤田修さん、ラジオ DJ などやっております、などなどやってらっしゃるということで、はい、ちょうど僕一昨日、この他局の話しても大丈夫なんで、あ、そうなの？多分大丈夫ですよ、多分大丈夫だそうです。ピンポンってなりましたね、はい、中央 FM で、そうですね、今日場所の東京スカイガーデンで、はい、されている
ちょっとやってほしいんですけど、アイスタブルロックっていうのをちょっとやってます。アイスタブルロックかっけーなかっけロックなあの番組をちょうど僕も聞かせてもらって、そうですね、毎週金曜日、ね、夜9時から30分番組ですけども、563回目を迎えたんですよね。そうなんですよ、すごくないですか。なんかそれを言われて、はい、調べたら1回目の放送がね2011年5月、11年やってるわけですよね。もう11年やってますよ。一週も欠かさずやってるんですか。そうですね、正月もやりました今回。あれ2011年って東京スクエアガーデンってありました。東京スクエアガーデンはねまだなかったかもしれない。だから中央 FM の準備局みたいな、茅場町っていうところにあって、はいはいはい、そこからこんな多局な話していいんですか。大東区だし、あ心が広い、ここ大東区だし、器でかいですね。はい、東京都中央区にある、はい、ラジオ局なんですけど、はいはいはい、ずっとロックな番組を、そうですね、ね、はい、いらっしゃって、今日はそんな、まあ、他にねどういう活動をされてらっしゃるかとか、そのあたりも掘り下げつつ、そうですね、今日一緒に来てるギターのケリーとは大層な飲み仲間ということで、窮地の中というか、窮地の飲み仲間ということで、うん、そのあたりですね、お話も聞いていきたいなとかっていうふうに思っているんですけど、はい、本業ラジオ DJ さんですからね、もう僕らが喋れなくてもバッと喋ってくれるんじゃないかなと。いや今日何にも知らずに来てるからね何が起こるのか分かってないんだからだってあれケリーにあの佐々さん呼んでもらって、さっき佐々さんから聞いたのが、あれ今日ラジオじゃないんすかってそうそうFM っていうからさ、あのこんな部屋みたいに来たけど映像じゃんっていうねここについて気づいたっていう。いやほらあの飲んでる時に説明はしてると思うんですけど、多分ね忘れちゃったんだろうなっていう。そうですね、あ飲みの席で、うん、これ番組あるんで出てくださいあの大体その飲み屋でしか会わないんで、そうですね、飲み屋で現地集合、ね、現地解散ですね、はいはいはい、ケリーからこれにもあのサワさん OK 出たよっていう嬉しい LINE が来てあちゃんと交渉してくれたんだって、そうですね、思って、実は飲みの席だったんだね、あれは。じゃあ、まあ、その瞬間覚えてないですけどね、あんまり、まあ、そういうラジオ DJ の仕事自体は、はい、結構長くというか、その11年よりももっと前から、あそうですね、始めたのは名古屋のラジオ局の ZIPFM というラジオ局があって、はい、そこは2002年からですね、はい、なんであのオーサムロックは2011年からなんですけど、はいはい、もう一回やってるロック番組は2004年からやってるんですよ。2004年、18年目、はいはいはい、結構長くやってますね。 あのちょっとプロフィール見させていただいて、はい、なんかあのアメリカですかねに留学されてらっしゃった時期が、そうですね、あって99年に行きましたね、はいはい、そこでそういうもう何ていうんですかね、音楽のそのトークというか、はい、そういうこともいろいろ学ばれてって感じなんですか。いやトークは全然学んでないですよね。なんか大学はでもアナウンスコースっていうなんか、ね、放送学科だったんですよ、はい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 、そこでアナウンスの勉強はしたんですけど、まあ、ラジオの勉強は全然してない、うん、そのラジオ DJ の仕事をやりたいなとかって思ったきっかけとかってなんかあるの。ラジオ DJ やるきっかけはですね、大学入った時に、はい、まあ、先生がアナウンサーなんですね、はいはいはい、で、なんか澤田君はラジオ向きなんじゃないか、はい、そうで、ああそうですかみたいな感じだった日に街を歩いてたら、はいはい、ラジオ DJ の専門学校のチラシが落ちたわけです。あら、まあ、偶然言われた日に、はいはいはい、これは運命だ。あで行ったんですか。その学校にも連絡して、そうえじゃあ大学に行ってる途中ですよね。そうダブルスクールですよね。ダブルスクールで、うん、そうなんだ。でそこからもうその放送作家じゃないわ、その DJ を目指していこうっていう。そうですね、一応そういう感じですかね。音楽自体はもっと前から音楽自体はそうですね、もう中学ぐらいからロックがすごい好きで、はい、好きですね。あじゃあもう本当に好きな音楽と、うん、あとは運命的な仕事との DJ の出会い、確かにそうですよね。それが今も続いてるってすごいんですよね。本当にラッキーな話ですよ本当、ね、そもそもそのコッシーっていう、まあ、人がつないでくれたきっかけも、うん、コッシーがあれバン君、あ、俺バン君って言うんですけど、あのケリーだけど、バン君です。バン君です。バン君、あの、お前、ロック好きなんとか言って聞かれて、あ、好きっす。あ、知り合いでそういう人おるから、今度会わせるよって。それで多分、一回、あっちからの多分付き合いというか。はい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 。うん、その時、うん、ケリーさんは、まあ、遅れて行ったんですよ。さもう結構出来上がってて、その飲みの席に、そう、うん、でケリーがもう出来上がってた、出来上がって結構で、そのコッシーさんをずっと絶賛しててですね、はいはいはい、はい、いやもうコッシーさん大好きなんです、好きなんですっつって、はいはい、そう、そこでなんだその後から飲むようになったんですね。そうですね、うん、まあ、いろいろ飲みの席でも
ありましたけど、そう初回の時はねバン君途中でいなくなっちゃったっていう、まあ、よくある話なんですけど、ね、いきなりいなくなってて、そういう衝撃的なデビューですね、バン君は。ああ、沢田さんからしたらなんだこいつって最初になるあれバン君いないじゃんもう、みんな知らないけど、まあはいはい、まあいいんじゃないかみたいな、はいはいはい、まあケリー失踪事件の一つ、そう、うん、そうよく失踪するらしいですね、よく本当新宿の闇に消えていくんですよ本当に、うん、そうですね、次の日に連絡が来る、あ、まあ生きてりゃいいんですよ、そう生きてりゃなんとはなるんですよ、うん、ちゃんと生きてるから、そう、まあ死んだこともあるけど、今社会的に生き返ったの社会的にその度に生き返った、そうなんです、うん、なんで今日はもうコッシーのためにやってるんです私は、はいはいはい、そうコッシーと繋いでくれたんでね断りをね、まあ、その出会いがなければそうここで一緒に、ね、お話しさせた機会もないわけなんで、はい、そうです、コッシーに本当に感謝です、はい、今度呼びましょうよ来ていただきます、ね、何も知らずに呼んでもなんとかなると思いますよ大阪から、まあ、そうズームでも出演できますからね、あそっか、じゃあバッチリじゃないですか、まあでもここお酒も飲んで多分いいんでじゃあお酒飲まないとつまんないんですよ、でもコッシーって、はいはいはい、うん、そう、まあのここで飲んじゃダメだったら飲んできたらいい、はいはいはい、はい、僕2回ぐらいお会いしたんですけど、ええ、2回ともめちゃめちゃ飲んでる時でしたねそうですね、大概飲んでます、ね、普通のコッシーさんは僕は存じ上げないので、シラフの時は無口ですね、うん、無口ですね、全然喋んない、コッシーが多分コッシーの知り合い以外の人と会う時は、うん、酒を飲んでない時以外は多分ありえないですよ、普通はそうですね、あの大体出来上がってると思います、もう多分今聞いてる人誰なんだよって話、そうですね、そうごめんなさい、ね、そうね、ロック番組をやっている沢田さんに来てもらった時、はい、ロックアーティストが一人もごめんなさい、コッシーっていうアーティストは勝手に出てきてるっていうねアーティストでもなんでもないから、アーティストでもないです ね, ねただ妖精だから多分ね、そうですね、じゃあちょっとラジオ番組の方戻っていいですか戻りましょう、ちょっとそろそろそうです、ね、脱線しすぎでしょ、沢田さんのねお話ももっと聞いていかないと、はい、ああいうラジオ番組とかで流してる楽曲とか、この間はレッチリだったりとか、はい、アチェルミとか、ああはいはいはい、ああいう楽曲とかっていうのはご自分で選曲されるんですか、もう全部自分ですよ、もうずっと、もうずっと2011年からずっと、そうですね、で家で作ってるんですよ番組、はいはいはい、はい、自宅で、なんでもう全然局には行かずにデータを送るって感じですね。あ当時あんまりまだなかったと思うんですけど、今は、ね、コロナになって、あ、まあ増えましたね、そういうデータにやってるんで、カンパケロン増えました、そうそうそう、はいはいはい、ですね、でもあれもでもあんまり古い話題だったらできないんで、割と直前に撮られるんですよ、でももう本当はダメなんですけど、はい、当日に送ってますね、あそうなんですね、なんで結構ギリギリですよ、ね、まあ、逆に言うとでも鮮度の高い話題、うん、そう、その日の天気が話ができるんで、聞いてる人からしたらもうね、なるほど、そうなるほど、なるほど、はい、確かに今日みたいな雨の日にね、そう今日ちょっと晴れてたんですけど、言ったらね、放送事故ですからね、うん、もはや、うん、収録してるのに天気の話ができるっていうすごい番組ですから、そうですね、はい、逆に言うともうその日体調悪くなったらアウトですね、あそうですね、やばいことになる、やってねえよって意地でもやるっていうね、なるほど、なるほど、じゃあ生の時もあるんですよね、でも生放送もたまにやってますね、はいはい、深夜にやったりしてるんですけど、その時もなんか楽曲を流してそうですねやったりとか、ええ、ああいう音楽番組の時って、ま、あの音楽流してる時って、はい、何をやってるんですか、この曲の中で流してる3分とか4分間の間、そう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 、みんな気になるところ、生放送の時はもう次の曲の準備とかですかね、 あんまり決めてないんで、はいはいはい、次の曲何かけようとか、あ喋ってる内容でこう、じゃあこれにすかみたいな、はいはいはい、うん、で一人でやってる時は基本的に機材も一人でこう操作することが多いんで、え、そうなんですか、そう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 、一人で全部やってるんですよ、バイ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 っつって、めちゃめちゃ忙しいですね、そうだから今日なんて喋るだけだからどうしようと思って、逆に手持ち無沙汰、そうそうそうちょっとフェーダーさ触りたいなっていうぐらい、そういうとなんかねごまかせる人なんか作業してるみたいな、あなるほどなるほど、ちょっと忙しくてみたいな感じで、そうそう、今もう止まっちゃったら、ね、今日喋るしかないっていう、そうそうそう、喋りが切れちゃうわけですから、ね、そうですね、ケリーなんか改めて聞きたいことがあります、まあ散々飲みの席で話してると思うけど、うん、まあでもせっかくなんで沢田さんのそのルーツの音楽とかその辺のことを聞いてみようかなと思いますね、あ改めて、そうですね、そう、でも今日あのケリーさん来てるオジーね、うん、オジオズボーンはもうめちゃめちゃルーツですよ、オジっていうとそのザックワイルドのあたりとか、うん、あみんなやっぱりランディローズがやっぱり人気ナンバーワンじゃないですか、ですけど個人的に私はザックワイルド派なんですよ、あそうです、そうアルバムで言うとあのミラクルマンとか入ってるなんだっけな、ノーレストフォーザウィキッド、そう あのあたりですか、あの後のノーモアティアーズが一番好きかな、あなるほど、ノーモアティアーズ、
俺ダイアリーオブマットマンですね。僕はクレイジートレインです。やっぱランディローズだね。ランディローズってやつね。ねやっぱり その辺になりますよね。うん、そうあれをあのランディローズの路線をこう力でねじ伏せた感が、確かに、あのね、うん、もうアメフトで鍛えたあの腕で、あのピッキングハーモニクスでね、はいはいはい、あれでこうねじ伏せた感が最高にしびれる。まあ、確かにザックがいると、うん、その筋肉質というか、そう、だからそのイメージ出てきますよね。そうそうそう。あの頃はね、今でもザック酒飲めないらしいですね。あ、そうなの。酒飲んじゃダメらしいですよ、ザックワイルド。あれキリンでしたっけ、サントリーでしたっけ、ザックのよく飲むビールって。黒ラベルね。あのブラックレベルソサイティのバンド名の由来になった。やっぱあれの飲みすぎでなんかなっちゃったんですかね。多分そうじゃないですかね。今だから全然飲んでないみたいですけどね、ザックさん。ねえ、何の話してるんでしょう我々。そうですね、うん、ルーツ、あ、そうだ、ルーツね、ミュージックの話ですね。 あ、 そうですね。あとバンヘイレンね。はいはい、バンヘイレン、オジー・バンヘイレンの二大巨頭です。はい、バンヘイレンって言うとあのパナマとかジャンプではなくて、ええ、ファーストですかね。ああ、ファーストですね。ああ、なるほど。カナーの賭けとかね。炎の導火線。炎の導火線。あの辺大好きですね、うん。でもその後ね、ジャーマンメタルに行ったんですよ、私。はいはいはい、でも多分年齢層がちょっと我々世代が違うんで、そうですね、あんまりジャーマンメタル。いや、ハロウィンとか大好きですよ、ね。そうですね、あ、大好き。僕ら両方ともルーツの一つ、ハロウィン。断りってバンド始めた時に、はいはい、あのその前のバンド一回彼がクビになったんですよ、一緒にやってたんですけど、ええ、で俺も一緒に辞めてやるよっつって、その話もちょっと興味が出てきました。ちょっとそこは今日は触れずに、こういう曲やろうぜっつって、はいはい、送った曲がなんかジュンさんジャーマンメタルみたいな曲だ持ってくるねみたいな感じで、これやろうよみたいな感じで、はいはい、お互いのその音楽とか話すようになって、やっぱり X が多分ルーツの一つだから、うん、X を掘り下げてすぐハロウィンってなってると思う。なるほどね。2人とも。僕はバイキーが好きです、ね。あ、ね、俺もバイキーの時のあのマスターオブザリングスのハロウィンが好きですね。あの頃ってだって30万枚とか売れてるでしょ、アルバム。とんでもないことですよ、日本で。そう、日本ですね。そう、ね、え、去年はあの復活しましたけど、ユナイテッドでオールメンバーでね、はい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 、アルバム良かったですよね。良かったですね、うん。だからロック番組いろいろやってるんで、はい、アンディ・デリスにインタビューしたこともあるんですけど、すごい、すっげえ紳士なのよ。あ、そうなんですね。あのね、ジャーマンメタルの、まあ、元祖ですけどみたいなこと聞いた、はい、うん、でも僕らのサウンドは実はスカンジナビアンメタルなんだよねとか言い出して、お、かっこいい。なるほど、やっぱりそうですよねみたいな。なるほど。でインタビューあったらね、その取材のレコード会社のビルだと出口まで見送ってくれるんです。アンディ自ら。そう、ありがとう、すごい、ね、そんな好きになるに決まってんじゃん、もっとね。そう、そういうことも、ね、そう、そんなフロントマンが取材終わって出口まで見送らないですよ普通ね。はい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 、なんかちょっとね、バイキーとかも取材したされたことあるんですか。はね、アンディだけしかないですよ取材は、でも本当にそういういいイメージしかないですね、ハロウィン。いいですね。本国より売れてんのかな日本の。いやー、どうなんでしょうね、やっぱりヨーロッパは売れてそうですよね。ヨーロッパで売れてるんですかね。あのスウェーデンとか、うん、ストラトバリウスとか、はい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 、あたりの。そう、ハロウィン最近のライブの映像をちょっと見たんですけど、うん、なんかあれですね、あのそれこそその初期の頃のメンバーとかも一緒になって、うん、そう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 、ってやってんすね。そうなんですよ、全員開半戦も、そうそうそう、全員パンプキンユナイテッドでしたっけ。そう、そう、すごいびっくりしましたね。アルバムもね、お、すごい、ハロウィンの紹介が、あ、本当だ、うん、そう、すげえ大状態になっちゃって、うん、ね、ね、でも歴代で一番いいかもしれないぐらい良かったですね。良かったね、うん。セルフタイトルアルバムでしたね、確かね。ハロウィンですね。そうですね、ハロウィン。ね、そう、ハロウィンね、ジャーマンメタルにのめり込んで、うん、そう、でもね、ちょっとヨーロッパ系でいくと今かたまにアルバムの解説書いてるんですよ。あ、そうです、ね。なんか洋楽の日本版が出るじゃないですか。はい、そこに、はいはいはい、まあライナーノーツっていう解説が。はいはいはい、ありまして、アルイエン・アンソニー・ルカッセンというですね、はい、オランダ人の、人がいるんですけど、まあ、多分40年ぐらいやってるんじゃないかな、うん、でその人のスターワンっていうプロジェクトがあるんですけど、スターワン、はい、日本版ね3月出るんですよ。その解説を書いてまして、それがすごいんですよ。2枚組で、はい、でディスク1ディスク2に同じ曲が11曲入ってるんですよ。ええ、なんですけどディスク1とディスク2でボーカルまるっと違うの。同じ曲を違うボーカルが歌ってるっていう、アレンジは一緒なんですか。アレンジ一緒、バックサンド全く同じ、ボーカルボーカルだけ違う。その理由が、そのアルイエンさんが、うん、この人と仕事したいなっていう人に
こう声をかけるわけですよ、ゲスト参加してくれませんか、で普段だとなんか30人ぐらい声かけて、はい、10人ぐらい断ってくるんだって、はい、忙しいから無理、はいはいはい、今回30人声かけたら全員 OK が出ちゃってどうしようってなっちゃって、はいはいはい、ボーカルをもうそれぞれディスク1ディスク2にもう曲も足りないから、そうすごいですねすごいんですよ。1曲ずつじゃ違うアーティストなんですか。違うアーティスト、まあたまに被ってますけど、はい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 、でもすごいですよもうメンバーは、なんかそのエピソードだけでまずなんか1枚目埋まりそうです、ね、そうなんですよすごい情報量で、しかもその11曲が全部そのアルイエンさんがすごい映画マニア で、うんうんうん、でそのテーマを設けて11作品からインスパイアされた曲が入ってるって、もうすごい。サウンド的に言うとどんなところが有名なところに近いんですかね、その例えばクイーンに近いとかそういう、ああで対抗の感じとかだとクワイアとかガンガン使ってたりとか、でもやっぱりね、ロックオペラの作品をずっと作ってる人なんで、うんうんうん、そのちょっとオーケストラの要素とシンフォニーメタルっぽい要素もあるし、でもギターは結構ヘビーだったりね、なるほど、結構独特ですね、うん、結構豪快なギターを弾く。じゃあ同じオランダのなんとかバレンタインさん、昔いた95年、あ ロビーバレンタインさんみたいなとかね、ちょっと違うかな、ああいう音ではない、うん、そうですね、あのバンデンバーグさんも参加してたりとか、ああいいな、俺大好きなんですよね。あとね、ロイ・カーンさん、はいはいはい、ね、ロイ・カーンってロイヤルハントでしたっけ、ロイ・カーンコンセプション、あーごめんなさい、そうノルウェー人のその人がね、めちゃくちゃいい歌を歌ってますんで、うん、皆さんぜひ日本版を買ってください。そうですね、輸入版はね、来週が出るんですけど、まあ、そこは忘れてですね、輸入版は沢さんのノートがないですね、ないです、ないです、沢さんも儲かっちゃうんですね、全然儲かんないですけど、一応、ね、せっかく書いたんで、もう睡眠時間を削ってもうね、あれはやっぱ依頼が来るんですか、書いて依頼来ます、来ます、自分から書きたいとかっていう、そういう性格じゃないんで、こう、ま、ひたすら待って、はいはい、待って、来た、来た、書かせてもらいますみたいなね、はいはいはい、うん、どれぐらい時間かかるんですか、ああいうライナーの、いやなんかね、だいたい4000文字前後なんですけど、全部で。はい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 、でまあ音楽雑誌とかの人に聞いたら、うん、その人は多分すごい早い人、2時間って言ったんです、その人、え4000文字を書くのに4000文字2時間で書くの、すごいよねそれ、はい、俺2週間ぐらいかかるもんだってその自分の意見だけ言うだったらいいですけど、うん、その情報を間違えちゃいけないじゃないですか、そうそうそう、誰々に影響を受けたのかなとか、そうそうそうなんですよ、だ今回も11作品映画あるでしょ、はいはいはい、でもある程度映画も把握しとかなきゃいけないと、もうそれだけで膨大な時間かかるでしょ、はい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 、なんでも2時間で4000文字それかけたらね、うん、ライターって今結構大変、生活していくの大変って言いますけど、うんうんうん、それぐらいのペースでかければまあ仕事になりますよね、はいはいはい、うん、そうそう、そうなんですね、アルバム、アルバム名もう一回じゃあ言ってもらっていいですか、アルイエン・アンソニー・ルカッセンズ・スター1っていうね、もうスター1で覚えてください、スター1、ソニーミュージックが出ますんで、レベルインタイムという、それも、ブレードランナーとかからこう取られた名前らしいです、はい、ぜひ買ってください、買ってください、日本版、ね、日本版、ね、日本版でお願いします、まあ、Spotify とかで、ね、聞いてもいいんですけど、うん、たまには CD もいいと思いますよ、そうですね、はい、あのライナーノーツってやっぱり勉強になりましたね、それこそさっき言ってたハロウィンとかも、うん、日本版を買って、はい、あれ誰が書いたかな、キャプテン和田誠さんですかね、あ、和田さんですかね、そうそうそうですね、そう、あれやっぱりなんか資料としてすごい役に立つじゃないですか、そうそうそう、やっぱ若き日にライナーノーツを読みまくっていろんなアーティストを知ったっていうねインターネットはないあったし、うんうんうん、その中学高校の時って、はい、なんであれで勉強、あれとバーンで勉強しましたね、もうそうですね、バーンのデビューでね、そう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 、得点が80点以上になるとちょっと買ってみるか、そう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 、意外に微妙だった聞いてみたらちょっとそうそうそうありましたね、まあ、悪魔が来たりってヘビーメタルが0点だぐらいですからね、あ、まあまあ、そうねえ、さあじゃあそろそろじゃあ飲みの話いきます、おう、ああそう、お二人がどういう、どういうとこで飲むんですか、池袋のとかの安酒場、そうだね、が大体中心ですよね、そう、最初の頃行ったのは三福、あ、そうです、焼き豚屋さん、焼き豚三福、安い、塩煮込みの有名な店ですね、そうですね、行ったことある、あ、多分あるんじゃないかな、うん、うん、池袋西口出てもう 2,3 分で着きます、ね、あ、そうですね、ビルの上、あ、上じゃない、1階と2階、1階ですね、うん、はいはい、でバン君はやっぱり素晴らしいのんべえですよね、素晴らしい、そんなことない、素晴らしいがついてよかったね、うん、バン君は素晴らしいですよ、もうどのあたりが飲みっぷりがいい、止まらなくなる感じが、あ、そうっすね、あ、そうっすね、
あのなんか1杯2杯だったらコントロールできるんですけど、なんかもう6、7杯とか飲んでくると、もう次が欲しくて欲しくてしょうがなくなるというか、まあアルコール依存症なんですけど、ね、一言で言えばペ、ね、ースがねどんどん上がってくんですよ、こう躍動感あふれる飲みっぷりと言いますかね、はいはい、あれはもう、まあでもね、本人は本当に反省してるんですよ、そう、辛い思いをしてるというか辛くねえだろ、飲んでて楽しくて飲んじゃう、あ、まあ、その時はね辛かったら飲まないでしょ、うん、でも、ね、私と飲む時そこまでいかないよね、で、あ、抑えてくれるというか、そうですね、うん、私も偉大な先輩なんでちょっと気を使って、いやいやいや、そらさん逆に酔っ払ってなんかはめ外したことかない、いやでもそあんまりないですよ、日本酒飲むとでもダメですね、あ、日本酒飲んじゃうと謝罪したくなるんですよね、謝罪なんだろう、だ誰に謝罪なんですか、誰にでも、あもう生きててすいませんみたいなだからな、日本酒だけそうなんだよね、そうダウナー傾向になるんですかね、ダウナーなのかなあれは、で 自分否定みたいな感じになっちゃうんですか、ごめんなさい、否定でもないんですよね、なんかでも生きててすみませんみたいな感じあと電車に乗ってる人みんな友達に見えてくる、あ、それあるね、それ症候群と言いますかね、あるあるある、一回さ、あの山手線で隣の知らない人に俺写真をこうアルバムを見せたからね、なんかこれさ、これどうですかねとか言って、もうやばいやつでしょと思って、この間行ったんだけどさマジっすか、そうそう、俺それも断片的覚えて、すごい翌朝へこみましたけどね、うん、こんな年中短パン履いてるんですよ私ね、はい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 、そんな人間が隣に来てさこの写真どうすね、もうやばいですよね、だってこっちはね仕事帰りの人かもしれないし、そうそうそう、寄ってなかったと思うんですけど、ね、なんだよこの人はって、うん、日本酒はもうダメだと、日本酒はやっぱ美味しい、でも寿司とかの時は一緒に飲みましたよね、飲む飲む、やっぱ寿司だと日本酒ですよね、うん、うん、合わせる魚によって、そうですね、まあ、変えて楽しむ感じなんです、うん、そうですね、ジェイフさんはどうなんですか、最近なんかあまり飲んでないと噂を、あ、そうなんです、僕今年の去年の夏ぐらいから、去年の夏から、そう、お酒をもう飲まなくなって、あら、そうなんです、正確に言うと9月末ぐらい、あ、9月末でしたまあまあ夏でしょう、まだまだですね、うん、全く飲んでないです、そこからノンアルしか飲んでないです、一滴も、一滴も飲んでないです、それなんか理由とか聞いたらやばいんですか、いや、大丈夫です、あ、いつよ、なんですか、ケリーと2人飲んでたんですよ、はいはいはい、ケリーと2人飲んでて、で、寿司を食べてて、うん、で、そこの寿司屋のその店主さんっていうのがめっちゃ怖い人だったんですよ、なんかよくあるじゃないですか、なんか威圧的なカウンターの寿司屋ですね、そうそうそう、カウンターの回らない寿司屋で、はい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 、で、すごいプレッシャーを受けてて、出てすごい開放的になっちゃって、カラオケに2人で行って、カラオケに、ね、まあ、それこそあのハロウィンのアイマーライブとかっていうのをあーって言ったって、酒も飲んで、そう、あと X のオルガスム、オルガスムとか調子に乗ってあのグラスを割っちゃったんですね、はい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 、X のとか言って、これ放送して大丈夫ですか、ちょっと流れがちょっとで、ちょっと結局怪我させちゃったんですよ、その流れで。なるほどね。あ、グラスを誤って落としちゃったわけね、ジェイさんがね。落としたり蹴ったりとかして。なるほどね。そうそう、足に当たっちゃって。振り回したりとか、そういうことしてるうちに、ね、額にちょっと傷を負いまして、まあ、私もね、ちょっといろんな方面から怒られまして、1ヶ月ぐらいは酒やめてました。今飲んでます、ね、そうなんだ。あわや失明というか、もうその次の日にも脳神経外科に行ってもらって、何があるか分かんないんで。すげえ番組だな、これ。大丈夫なのこれ。そう、いや、そう、初めてだったんですよ、人をそこまで怪我させたことって、はいはいはい、自分が怪我することはもう、まあ、血みどろで帰ってきてもよくあるんですけどあるんですけど、いや、これはもういよいよやばいなと思って、はいはい、一回お酒をやめようと思って、うん、そっから飲んでないですね、いや、俺、断りのね、あの動画を見たら、はい、スキッドローのさ、ユースゴンワイルドをカバーしたでしょ、 YouTube で、なんか上がってない、あれ、YouTube じゃない、あれなんだろう、 Twitter とかかな、なんかで見たんですよ、あ、Twitter かな、はいはいはい、そのなんかそんなにワイルドじゃない人たちじゃんと思ったんですよ、正直ね、めちゃくちゃワイルドっすね、なんかもう LA メタルじゃん、もううん、まあそうですね、ドラッグだけやってない、そうですね、まだ無しかもしれないですね、うん、普通の人って多分酒を飲んで酩酊とかしてなんかやらかしたら反省するじゃないですか、で、うん、俺とか子供の時にそういうことやっても、あ、ヨシキはもっとひどかったからなとかってなんか思って反省しないでなんか来ちゃったようなところがあって、ある意味先人の教えをね、うん、そうですね、そうなんですよ、なるほど、ちょっと反省しないとなっていうところで、うん、そうなんだ、じゃあ酒の話なんかできないじゃないですか、もう断酒してんだから今、大丈夫、あれです、飲まなくても酔っ払ってるんで大丈夫です、あの
酒進めてきますからね。飲まないけど。酒の席大丈夫？全然全くもう今いらない酒。行ってます行ってます。そう行ってますよ酒の席。やっぱ呼ばれても飲まない。飲まないです。でも一番よく喋るっていう。すごいよこの人は。そう本当に。なんかぜひ酒に関しては。いや行きたいですね。三福から三福から攻めていきましょう。三福ね、はい、営業してるかな今。あどうなんでしょうね。大衆酒場ですからね。あの昔ながらの。あの鳥居地図ってとこがおすすめっすよ。あ本当ですか、うん、行ったことあるんだよね多分我々。我々は鳥居地図よく行ってますよ。あと潤さんとも行ってるかもしれない。あの記憶に地下にあるとこ行けとくの。ああ行けた行けた。ああすみれの近くだ。そうですね。はいはいはい。こんぐらいのメガハイボールをこう。ああ出ましたね。あれなんかすごいカラフルな色のお姉さんがいるとこだよね。そうですね。でも彼女も辞めちゃったかもしれない。うん、あの友達覚えてない。友達の彼女なんだけど。あ、そうなんだ。うん、はい、まあ。そんなこと言っていいのかな、わかんないけど。まあでも友達の彼女で。じゃ友達の彼女。友達はなんか辞めちゃったらしいから。そう。はい。うん、鳥居地図ね。鳥居地図です。次は鳥居地図から、ね、はい、生配信ということで。あ、いいですね。ね。酒飲んだらやばそうだな、はい、今日の放送の後になんか怒られそうだな俺。まあいいや、はい、そうですね。ちょうど切りのいいところでゲストコーナー、はい、そろそろ終了になりましたので、はい、あっという間に終わってしまいましたね。楽しい時間ありがとうございます。ありがとうございました。はい、さあだおさむさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。 VTR が流れますので。はい、ボーカルのゆりやです。2月20日日曜日新宿キャットホールにてライブ出演いたします。ぜひ遊びに来てください。そして、オンライン配信も同時に行っておりますので、遠くにいるそこのあなた、ぜひこちらをご視聴いただけるととても嬉しいです。よろしくお願いします。待ってるよ。はい、お待たせしました。はい、ご覧いただきました。今のが、断りの VTR になります。でゲストの澤田さんにも、来ていただいて、メタルトーク、熱かったですし、アルコールのねやっちゃいけない失敗談もたくさんありましたけども、一言言いませんけども、気をつけたいと思います。はい、では続いてのコーナーについております。はい、よろしくお願いします。はい、断りの Q&A。 はい、なしたけど、あの、はい、リスナーからですね募集した、質問をですね、断りのメンバーが真面目に、はい、真面目にですね、あの、答えるコーナーになります。今回はですね、出演メンバーに代わりまして、キーボードの楓さんと、ね、はい、私ユリアと、パンディさん、本日名古屋から、はい、あの、参加させていただいております。よろしくお願いします。はい、質問をいただいた方、ありがとうございます。それでは早速行ってみましょう。はい、ファーストクッション、明日バレンタインデーというところで、バレンタインにちなんだ質問が来てます。谷口さんからですね、1つ目、好きなチョコレートは何ですか。皆さん好きな銘柄とか、バレンタインのね、まあ、素敵な、はい、もしくはまあほろ苦いね、ビターな思い出とかはちょっとあるんじゃないかと思いますのでまずちょっと男性の代表でパインさんにちょっと伺ってみましょうかね。はいはい、好きな銘柄というか、まあ、あの、よくもらうとしたら大体ゴディバです。ああ、はい。それはやっぱり本命なんですか。え？それはやっぱり本命なんですかね。いや違うんじゃないですか。ゴディバだけど本命ではないと。全然違うと思います。本命チョコとかもらったことない。と思います多分。意外、こんなにイケメンなのに。今そちらどちらにいらっしゃるんですか。
今僕はですね、車です。本当だ。愛知 の, あ の, 家の家自分の車に乗ってます。はい、すいませんね、忙しいところ、ありがとうございます。ちなみにユリアさんは、声って聞こえてます？はい、大丈夫ですか？はい、声聞こえてますよ。声ちっちゃい。いや、大丈夫です。私より大きいです。はい、お願いします。はい、ユリアさんは何かありますか？私は、特には、実家が青森なんですけど、おばあちゃんと妹とクッキー作るくらいしか思い出がないので、残念。特に渡すアイテムなく。そうですね。何にもないです。はい。はあ、なるほど。悲しい。じゃあ、楓さんはどうなんですか？楓さんは、うんうん。あ、私ですか。質問をしてくれて、はい、ありがとうございます。はい。ちょうどなんか、自分、高校生の時に、フィリピンという東南アジアの国に住んでまして、大体みんな知ってます、ね、あ、はい、そうですね。でそこでなんかバレンタインデーって女性が男性にチョコレートを贈るみたいなイベントなのかなと思っていたら、実は海外違ったみたいで、男性がバラを女性に贈ると。でなんか学校の掲示板になんか贈りたい人いますかみたいな感じで名前を書いてお金を払うと、学校の授業中になんかバラの宅配が来て、ピザのデリバリーみたいに、うん、クラスでなんか誰々が来ましたみたいな感じで、盛り上がったり盛り上がらなかったりする場合もあるんですけども、うん、自分の場合はその女性がどうリアクションしたか分かんないので、自分の中では喜んだ風にして、いい思い出になってますね。うん、はい。というところで、続きまして、質問に移りたいと思いますけども、はい。はい、この Are You Ready to Rock おなじみですけど、限界チャレンジやってますね。はい。はい。やってます。で、いつも体を張って、みずきくんがやってもらっているんですけども、うん、今回も、体を張ってやってもらっています。で、早速、VTR を、見ていただけますので、コールを、皆さんお願いできますか？はい。それでは、VTR、どうぞ！こんにちは、ドラムの水木です。今回は前回の放送の時に、ゆうやさんにはめられまして、また、レディーツチャレンジをやることになりました。今日はね、せっかくちょっと外にいるので、手押し相撲で、今日みんな揃ってるんで、手押し相撲で全員勝ち抜けるかチャレンジをやりたいと思います。じゃあ行ってみましょう。はい、はい、回った。ラウンドはうまい。やった。やった。間違えた。1回目。これユリアさんが寄ってきたら僕は逃げた。なんでだよ。逃げたら負けちゃうじゃん。はい、はい、ラウンド2。はい。はい。やった。絶対のね、これ肝です。できるかな。昔ねやって、やります。これやった。ラウンド何とって強いね。ファイナルラウンド。イエイ、イエイ勝ちました。はい、皆さん、レディーズチャレンジ、いかがでしたでしょうか。全戦全勝やりました。皆さんまだまだですね、やっぱドラマは体感なんでバッチリ勝てました。次のレディーズチャレンジは、司会者にユリア
と言いたいところですけども、次は、ケリーとカエデお願いします。楽しみにしてます。バイバーイ。はい、ご覧いただきありがとうございました。おお、初めて知りました。そうですね、私もてっきりもうイリアさんが次回やるもんだと思って見てたんですけど。はい、はい、いや、おめでとうございます。あ、ありがとうございます。ちなみに今日ドラムの水木くんなんですけど、あのさっき、ね、体幹がね、ドラマは素晴らしいとかって言ったんですけど、うん、今日胃腸炎でお腹をやられてますね、今日ね。それちょっとあえなく今日いないんですけども、なので来月も水木お願いしますみたいな話をこれするのかなと思ったんですけど、はい、そうじゃなかったですね。そうじゃなかった。すごい、何されるんですか。何か予定ありますか。全然考えてなかったんですけど、はい、なんかパンジさんと何か一緒にやりたいなってちょっと勝手に思ってますね。え、ちょっとなんで巻き添えなの。え、ケリーさんは。ケリーさんは今ここにね、ちょっといないのでちょっと相談できないんですけど、パンジさん、なんか用を見つけてね、あのパンジさんは今名古屋にいらっしゃるので、もうちょっと名古屋に行ってね、何か、まあ、テームスでもね食べながらちょっと考えてもいいかなっていう、ちょっと思ってたり思ってなかったり。何それ。あら、はい、はい、あれ、ちょっと楓さん不機嫌になってないですか。いや、大丈夫です、はい。いや、ちょっと水木ふざけんなと一瞬、はい、思ってますけど、ちょっと顔にね、出さないようにね、しないといけませんよね。はい、いや、すごい安心した、よかった。ちなみにさっきの、紹介忘れたんですけど、はい、あの限界チャレンジ、なんでいつも水木くんがやってるんですかっていう質問は、ちょっと清澄白川、ちょっとバリスタさんからいただいた質問だったので、ちょっとはい、ここで今お話しします。なんでですか？え？はい、なんででしょうね。まあ結構出たがりもね、結構坊主なんでね。そう。いやいや言ってね、結構。いや、自分がやんなきゃっていう、結構喜んでるんじゃないかと思っていたので、はい、来月もねやるもんだと。そうですよね、思ってましたね。面白いからずっと水木さんがやってたらいいのになって思いますけどね。まあ、あとはね、ユリアさん、いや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 、いやいやいや、戦争はね終わらないっていう感じで。でもやっと終わりました、ここで。ありがとうございます、よろしくお願いします。はい、期待してます。さて、そろそろ、お別れの時間が、近づいてきたんですけども。そうですね、はい、あの、そういえば新しい新曲はいつ出るんですか。しらじいですね、しらじいですね。本日2月13日日曜日、新曲シングルアリスという、曲がリリースされました。イエーイ。ちょっとまだ Spotify とかでは聞けなかったりするんですけども、アップルミュージックやアマゾンミュージック、YouTube などでは聞けますので、各種ストリーミングサービスから、断りと検索してもらえば出てきますので、ぜひ、聞いてください。はい、はい、楓作曲作詞の自信作となっております。はい、はい、じゃあ次回の Are You Ready to Rock はですね、2月の、あ、嘘、3月13日になります。皆さんまた来月お会いしましょう。それではレディーツロック。はい、はい。